さて、じゃあいよいよキャスティングやってみましょうか。まあ、キャスティングに関してはね、ベイトの時と一緒です。ルアーを振って竿を振って、ルアーの重さを利用して竿を曲げてやって、その、竿が曲がった反発が戻る時の力を利用してルアーを飛ばして、決して腕でブンって振るんじゃない、いわゆる横伊勢バンっていう投げ方じゃなくて、竿を後ろに振ってやる、後ろに振ってやることによって、ルアーが後ろに行こうとする時の力が竿に加わって、竿がグッて曲がるんですよね。竿がグッて曲がった状態から止めてやる。止めた時にそのまま竿が勝手に反発で戻ってくるんですよ。今僕この一連の動きっていうのはこれだけなんですよ。これだけ。こうやってないんですよ。こうやってないんだけど、後ろに振った時の竿の反発で勝手に竿が前に行ってるんですよ。こうやってるだけなんです。こうやってるだけなんですけど、竿がビュンって前に飛んでいってくる。これがベイトでもスピニングでも一緒。後ろに振って止めてやる。これがすごく大事。で、ベイトの時はグリッピングで止めてやったんだけど、スピニングの時はこの親指で止めてやる。止めやすいんです。こっちの方が。ある意味ではね。だから親指でグッと。親指で押してやる。ね。っていう感じですね。で、オーバーヘッドの解説を今しましたけど、そうだな。ここからがちょっと応用編というか、なんていうかね。ベイトリールの場合っていうのは、スプールを回転させてルアーを飛ばさなきゃいけないっていう、構造になってる以上、キャスティングの時に、なんていうのかな、あんまり早く竿を振れないんですよね。どういうことかって言ったら、竿が曲がって反発でこう飛んでいく。反発で飛んでいく時にほんのちょっと気持ち前に振るんですけど、この時に竿の戻る時の反発を感じながら、ルアーの重さを感じながら竿を振ってやらないと、スプールの回転が一気にかかっちゃって、このスプール一気に回転しちゃってバックラッシュしちゃうんです。いわゆる、まあ、なんていうかな、極端な言い方をすると、よっこいせキュイーンっていう投げ方をしないとベイトはバックラッシュしちゃう。糸を引き出すようにスプールから糸を引き出すように投げてやらないとダメなんですよね。だからこそルアーの弾道っていうのは、まあ、オーバーヘッドで投げた時っていうのはちょっとこうふわーっとしたような動きになるんです。ふわーっていう、ね、動きになる。これは仕方ないんです。そうじゃないとバックラッシュしちゃうから。でもスピニングっていうのはそれを無視できるんです。どんなに早く竿を振ったとしてもバックラッシュなんて起こらないからね。だから、ルアーの重さを感じながら、竿の反発がこう戻っていく感じを感じながらルアーを飛ばしてやると綺麗には飛ぶんですよ。だけどもっとシャープに、もっと鋭くってなった時はもっとクイックになってる、ね、分かったかな。で、ベイトをスピンに共通の投げ方をするのであれば、後ろに振って止めて、その反発を利用して、ルアーを前に飛ばしてやる。これが一連の動作です。これに慣れてきたら、徐々に、ほんの少し前に振ってやる力も加えてやると、より飛ぶ。これまではスピニングとベイトも一緒。だけど、この振るっていう動作を、よりコンパクトに、よりシャープに、でこういう動きを今までしてきましたよね。これをどんどん鋭く小さくしてやる。この動きほとんど動いてない。でも思いっきり振ってから竿は曲がってるんです。だから飛ぶんです。こんな風にね、こんな風にほとんどテイクバックしないですよ。後ろに振ってやって、
持ち前に振って、後ろに振って止めて、気持ち前に振る。このしなやかで柔らかいキャスティングはブレイドスピニング共通だけど、スピニングはそこからさらにこういう極めてクイックなキャスティングができるんですね。これはもうスピニングだけの特権です。これベイトでやろうとしたらバックします。スピニングだからこそできる傾向なので、例えばオーバーハングの奥の奥にルアーを投げ込みたいとか、そういった時にやっぱりベイトだと勢いがつかない。でもスピニングだったらこういうクイックのキャスティングをすることによって、そういった鋭い弾道が必要な時でも投げ込めるんですよ。これはオーバーヘッドだけじゃなくてサイドハンドでも一緒、当然バックハンドでも一緒。バックハンドでも一緒、こういう風にやる。後ろに振って止める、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 後ろに振って止めて、じわーっと飛ばしてやる。これも全て人間って共通なんだけど、スピニングがそこから先の領域に行けるんです。だからキャストが上手い人っていうのはスピニングの方が精度出るよっていう言い方をするんです。こんな感じ。ただしこれはナイロンラインとかフロロラインとかのモノフィラメントもしくは PE の直結をしていることが前提です。今僕はね PE にリーダーをつけてるんですよ。フローリーダーがこの状態で今みたいなクイックなキャストすると、途中でも一回あったんですが、結束部分がガイドに絡まります。ガイドに絡まる、こんな風にねぐしゃってトラブルになっちゃうんで、PE ラインプラスフローを使っているときは、そういうなんだろう、クイックなキャスティングっていうのはあんまりできない。精度が落ちちゃうし、トラブルの可能性が出ちゃうから、ゆったりとした投げでやってやる、ね、こんな極端に言えば、ね、ファーを後ろに振って曲げてやるっていう、この動きじゃなくて横を沿って背負ってから前に振る。 PE プラスリーダーだったらこれが一番安定します。だから精度は上がらない。 PE ラインプラス、ね、リーダーをつけてるスタイルっていうのは決してポイントキャストが得意なシステムじゃないっていうことを頭の中で、覚えておかないとダメですね。まあこんな感じです、スピニングは。